スパイ戦いくぜ。分かったソフト。戦争セット。レッツゴーオン。フィーバーバトンプランス。バトルジャパンも、ね、不思議だったのが、バトルジャパンって最初空手を披露するんですけど、うんうん、変身した瞬間急に棒振り回すんですよ。みたいな、もう空手でやるんじゃないのみたいな。すごい僕あれ不思議でしたけど、俺あれね。だってね、僕なんかよく言われたのは、フランスなのに なんでスペインのフラメンコなのって言われたのはね、みんなに言われたよね。あれは、でも一応同じヨーロッパ圏だから間違ってはない。それしか言うことがなかった。ことですよね、おそらくね。俺も不思議に思ってました。で、調べました。調べたら、おそらくそういうことなんじゃないかな、みたいな。だからね、特撮のファンの方だから、自分を納得させるための理由っていうのはすごいね、つけるのが上手だなっていうふうにも思いましたけれども。で、どうですか実際、当時の、はい、要はメンバーだったりだとか、はい、関係性だったりだとかってどうでしたか当時。当時はもう本当にみんないい感じでね、もう今本当にバラバラで、ね、大場現在ちょっと、ね、まあ、体調がある。はい、ね。はい。まあ、リハビリやってるし。連絡とか取ってるんですか、大場さんとかは。いや、なかなか。まあそうですよね、今なかなか大変な状況とは聞きましたけれども。うん、娘さんが、若葉ちゃんっていうのがね、声優をやってる。はいはい。そのコラボかなんかで、なんか長野かなんかで、ちょっと、イベントみたいなのやったりしたのがあってね、はい。ギャバンもやってたじゃないですか。うん、そうそう。大場さんだっていろんなのやってるじゃないですか、うん、正直、うん。そう。ね。だから、しかも今回のケニアの役なんて、うん、それこそ動物の声が聞こえたりとか、鼻が良かったりとか、うんうん、なんか割と、ちょっと、アマゾンチックな、なんか野獣のね、うん、感じで、うん、ね、動物とも喋れたりとかするし、だから結構それが活かされたりとかもしてたけど、ええ、なんか本当に一人だけ、現代に住んでるのに現代人じゃない人みたいな感じでしたよね、本当にね、うん。はい、いや、設定すごい面白かったですけどね。それこそ他の大場さん以外とかはどうですか、レッドのデンとかは。タニアンはね、もうこれ終わってから、バトル終わってからね、はい、ちょこっと彼は東方芸能かなんかなんですけど、はい、そこで少しやってたんですけど、体はなんかあんまり具合が良くなかったみたいで。あ、そうなんですか。うん、だからお兄さんの会社かなんかに行ったとかっていう、はい、で、僕も一回銀座のその開会戦に会いに行ったことあるけど、チケット買ってもらおうと思って。なるほど、なるほど。今もなんか千葉の方に住んでるっていうのは息子さんの言ったですか。うん、ね、そういうので、うん、なるほど、うん、それこそじゃあダイアンどうですか。ダイアンも全然わかんないダイアンわかんないですよね、あれ本当に帰国したわけじゃないですよね。いや帰国してもない。あの後でもなんか深夜番組かなんかで出たりとかっていうのはちょっと情報に書いてあったりとかしましたけれども、うんうん、じゃあもう全然あったりとかしてないですね。全然。ああ、でもそれこそ、うん、2代目のバトルコサックのバンさんとかは、バンちゃんはまあ僕はよく会ったりするんです。ですよね。僕この間それこそ映画で、うん、一瞬共演だけさせてもらって、はいはい、ただ一生シーンじゃなかったんですけども、はい、機械だ、うん、ですよね。いやでもそうやって考えるとすごいいろんな方がね出てますよねこれね、うん、本当面白いというかなんか個性豊かなキャラクターといったらあれですけれども、ね、うん、はい。僕は一番面白かったなと思うのは撮影所の中でね、うん、ゴーカートで子供たちが あったはいはいはい、あの回、その時にああ、小牧梨沙が女優でこうやって、ああ、いや、あれですよね、これ25話ですね。これも確かにフランスの回で、うん、これまず有名女優これ栗原さゆりにこのメロメロのバトルフランスから始まるんですよ。そうです。このさゆりにこのバトルフランスの京介がね、連れ去られて、で、井戸にバンって突き落とされるっていうシーンがね、ありましたね、ね、あるんですよね。そうそう。で、最初ファンでサインをもらいに行ったのに、最後サインくださいって逆にサイリの方からバトルフランスのファンなんですって来た時に、いや俺はみたいな感じで急にね変わっちゃうっていう、まあトラウマですよね、だから簡単に言うとね。そうだった。そうですよ、最後。そうそう、優しいはずなのにな。おかしいな。我々面白かったね。時代劇の紛争したりね、
ね。知ってました。いや、なんか、だから、すごいお金かかってるなと思ったのが、実際にその使ってたセット、まあ僕たちもゴーンジャーで相棒のセットを使ったりとかしてたんですけれども、うん、それが、要は、1個じゃないんですよ。何個かありましたよね。そうそうそう。あの、お化け屋敷みたいな、ね、ね、うん、皿屋敷の、うん、あの、やつもあったりだとか、うん、テッドの電車が本当に動き出すみたいな感じの、なんかあったね。そう、演出もあったりとか、だからこの回はなんかすげえ力入れてるなっていう風に思いましたね。よく見てるね。いやいや、ありがとうございます。で、なんかこのシーンとかで、これきつかったなとか、これは面白かったなとかあります？きつかったっていうのはね、はい、僕はもう何回もお話してるんですけど、はい、東千代之介さんと2人のオープンセットのシーンで、はい、はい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 、前の日言い過ぎてですね。え、そうなんですか。はい、で、おはようございますって言ってじゃないですか。はい、はい、行こう、ラッチ、はいはいはい、先生どうぞよろしくお願いします。用意した。嘘でしょ、マジで。すいませんって言って、表に行って。マジっすか。撮影ストップするじゃないですか、それこそ。ですよ。だから、それが13回あったんで。昭和っぽいな。よく言うんだけど、これ、盗撮だから、東京撮影所だったからよかったけど、京都の撮影所だったら、俺、若狭湾に本当に、スマスミだ。浮いてるよ。いや、実際にしかもバトルフィーバーって、あの、車を崖から落とすっていうシーンがあった、ありましたもんね、本当にね。ね、やられかねないですね、それ本当にね。いやいや、本当に。いやー。あそこは違うんですけど、あの、透明の宝ですからね。あー、そうですよね。我々も青二さんに、お前さ、何やってんだろう。怒られました。ちょっと個人的に怒られた。個人的に怒られた。どういうふうに怒られたんですか。いや、それは言わないこと。このバトルフィーバーっていうのは、この東映テレビプロにこの移行したばかりのそのスタッフたちが特撮を撮り始めたっていうことで、ノウハウがあまりなかったっていうのもまたこれ特徴なんだそうです。はい。でもそれはそれで良かったんじゃないかなと思う、逆にね。最初の竹本さんっていう監督が、はい、G メンとか、その辺の大人のドラマを撮ってきた人だから。ああ、なるほど。うん。その方がずっと、ね、そういう、いわゆる、ジャリバンっていうのをおやりになって、まあ、誇りとしてはね、ちょっとって思うところもあっただろうけど、あ、まあ、仕事だから ね、 ね、なるほど。それはしょうがない。そっか。でも今言われたようにそのジャリバンって言われてる時代でしたもんね。そうそう。どうだったんですか、そのジャリバンに、その要は、うん、でも自分はそのバトルフランスって要はメインで出てるわけじゃないですか、うん、だからそういった思いはあるんですか、やっぱり。いやいや、あの、だから、あの、本当に僕なんかの意識としてはジャリバンなんていうのは全然なかったね、その意識はね。うん、一つのドラマだと思って。いや、素晴らしいです、うんうんうん、それはもうやってる連中はみんなそう思ってやったんだと思う、うんうん、そうですよね。大場さんなんてしかももうね、何回も出てますしね。そうやって考えたら、あれ、大場さん自身は何作目なんですか、このバトルフィーバーって。最初、ギャバン最初ですよね、だってね。いや、まだまだ。え、バトルフィーバーが最初？そう。デンジマンに行く。あ、そっか。そうよ。バトルフィーバー、デンジマン、ギャバン。うん。あ、そうだ。だって、今、ギャバンって43周年だ、確か。42周年か。ですよね。うん、そのくらい。だから、その時、まだね、バトル始まった頃は、高橋賢治でなってるかもしれない。大場賢治じゃない。そうなんすか。うん、まあちょっと僕の記憶があれだけど。そっか、俺なんか勝手にギャバンが最初、やっぱりメインがやっぱギャバンのイメージが強いんで、うん、でバトルフィーバーが先なんですね。うん、うわー、すごっ。まあその前にね、いろいろとか、そのなんだっけ、スパイダーマンなんかで、ね、はい、シホミ・エツコちゃん、はい、かと、はい、兄弟役でとか出てる。あー、なるほど。他のやつもなんか出てたんじゃないかなと思います。なるほど。いや、すごいですね、そうやって考えたら。このね、バトルフランスって結構、まあ、ひょうひょうとしながらも実は心に熱い気持ちを持ちながらも、でもすごい女好きな部分があるんで、なんかそういった意味では いいコメントだね。ねえ、ありがとう。僕の設定が意外とあの女性に甘い。はい、そうですよね。いうのがあって、
女たらしみたいなところがあったりするんだけど、本当はシンはね、その優しさみたいなのが絶対、それはもう各メンバーが持ってる、はい、持ってますね、ね、はい、だからそれってわお、そういう意味では僕だけじゃなくてね、各メンバーが、そうですよね、うん、割とだからフランスに関しては、まあだから結構女の子に対しては特にフランスが多分一番優しかったというか、そう、だから僕はだってアシー君になってたんだよ。何ですか、アシー君。一番最初のさ、はい、原宿かなんかでダイヤの、はい、買い物を、あ、やってましたね、やってましたね、本当に大変だったんだから。最初ダイアンのこと好きすぎましたよね、すごいね。だってよくダイアンとデートしてましたし、あれ好きじゃないんだよ、でただ荷物持ちで呼ばれちゃうんだよ。いや昭和って言ったらデンとかもういっけねとかなんかこんなやんないぜ、もっとやんないぜと思いながらもうね、なんなんですかね、昔の喋り方ってちょっと特徴ありません？そうね、せめいみたいな、なんかあとなんかずっとまばたきしないでなんか喋る時とかも、お前がそういう風にやったんだろ、俺は知ってるんだからなみたいな、なんか全部早口というかちょっと、まばたきしないのがね、もうそれは将来ね、なんかありますよね、喋り方とかもなんか一気に息を吐く感じの演技が多いなっていうイメージ。そうだからなんか昭和の特撮というかそういった人が多いイメージですね。何みたいな、よく言われるんだよね、他の番組に行って特撮やってたんですって言われて、用意した後かかるじゃない。なんか違うんだよ。一人だけ動きが効いてるけど、大げさで。いや、そうじゃなくて、もうナチュラルでいいんですよ、ね。普通にやってくれって。そうですか、はい、用意した後。そうですよね。ありますよね。なんか一個ずつ動いちゃうんですよね。そうそうそう。わかりますね、それは。振り向きとかも。そうそう。かっこよくなっちゃうんですよね。お前がって。そう、分かってるんだろ、ダメだろ一人だけすごい激がタッチだったんですよね。分かります。なんかエゴスのこととかで、これは例えば皆さん知ってるかみたいな話とかあったら教えてください。それはね、エゴスの怪人、はい、はい、怪人なんていうの、製造マシーンですかね、はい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 、あれってまさに僕なんか考えると、あれは 女性の子宮ですよね。あ、そうなんですか。うん、あ、そうなんですか。そうです。あ、じゃあそこから、じゃあ本当に人間が生まれるかのように。そうです。ここで怪人が生まれる。まあそれはね、やっぱりそれ作ってた当時の皆さんは、はい、やっぱりそこに頭へ行くんですよね。気づかなかった、ね、おじさんおばさんばっかりだから。スタッフだって、これを作ればいいんだ。なるほど、これは怪人製造マシン、子宮だよ。でそこに何、ヘッダーがビビビってビームを当てる、それは サタンエゴスの話ですかね。そうです。はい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 、はい、あ、地球に向かって撃つあれが、そう、あれがまさに人間の性行為と一緒ってことですか。そうですね。なるほど。なんかそういう風に僕は感じましたけどね。マジで、ちょっと見返してみよう。そうだよ。あ、そうだったんですか。多分そうだと思う。そうだったんですか、うん、いや、これはでも気づいてる視聴者の人もいるのかな。てかほぼ気づいてるんですか、いや、結構気づいてるんじゃない。でも子供の時とかどうでした、見てて。いや、子供の時は分かんないよね。分かんないですよね。ちょっと大人になって、なんでこれ、うわ、マジか、全然気づかなかったな。そうなんだ。ちょっと次回また本当にこんだけでちょっと足りないんで、また次回、いや、もういいよ、十分だって言っても、はい、ということでまた機会からもぜひお越しください。ということでですね、今日はですね、バトルフランス白木陽介役の倉石さんに来ていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。今回の動画は、山ちゃんの提供でお送りいたしました。ご支援いただきありがとうございます。チャンネル登録、そして高評価の方よろしくお願いします。